サンミルク作家アカデミー野山でございます。ノーミルク佐藤です。先生、今回ですけれども、はい、U23 日本代表メンバー、 AFCU23 選手権のメンバーが決まりました。ついに発表になりました。もうほやほやの情報でございますね。はい、それでは早速先生が作ってくれたこの図を行ってみましょう。ドン出ましたということで、ほほほほ。さあ、この表の見方はどんな感じですか。はい、うん、まずですね、左側が今回選ばれたメンバーとなっております。はい、まずそこから名前を読み上げていきましょう。ゴールキーパー、うん、サンフレッチェ広島大迫圭介、うん、湘南ベルマーレ、うん、タリコーセになったわけですね。はい、で、はい、アルビレックス新潟、うん、小島良介、あ、なるほど。まあ、2人ともね、一応レンタルという感じで、だからやっぱり出場機会を積むためにそれぞれ移動したというわけで、先生の読み通りですね。オリンピックに向けてこうね。そうですね。うん、続いてセンターバック、まあ、ディフェンダー陣ですが、はい、まあ、清水の竜田優吾、うん、そして、FC 東京から、岡崎誠と渡辺剛、浦和、はいはいはい、レッズから橋岡大樹、うん、で、鹿島アントラーズから町田浩樹と、柏レイソルから小型イオン、はい、でボランチ川崎、フロンターレの田中碧、湘南ベルマーレの斉藤美月、うん、大阪体育大学、そして来季は、北海道コンサドーレ札幌に行きます田中俊太、うん、サンフレッチェ広島の松本大志、はい、でウイングバックがちょっと少なくて、で左に、一応入れましたけど、左に湘南ベルマーレの杉岡大樹、はい、まあ、移籍の可能性もあるみたいですが、うん、北海道コンサドーレ札幌の菅大樹、うん、で右に名古屋というか鹿島というか、相馬勇樹と、でシャドウに広島の森島司、マリノスの遠藤啓太、ハーツから唯一の海外組飯野亮太郎、うん、そして、順天堂大学、来季は川崎フロンターレに決まっております旗手レオ、 FC 東京の、田川陽介、うん、で、一番前ですね、上田綺世、鹿島アントラ、そして、水戸というか岩田というか小川光輝という形となっております。うん、はい、でその選手たちの左になんか E とか海とかなんかいろいろついてると思うんですよ。いや、そうですね、はい、これも説明させていただくと、うん、はい、E というのは先日この12月中に行われたの E1 選手権に呼ばれていたメンバーとなります。はい、なるほど。でジャーとなってるのがジャマイカ戦に呼ばれたメンバーとなっております。はい、でそれに関して赤でなんかちょこちょこっとついてる選手たちがいるんですが、そこに関しては今ちょっと説明していきたいと思います。はい、E1 なんですが、うん、実はこの試合確か十何人呼ばれていたんですけど、はいはい、E1 組はそのまま全員入りました。うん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 、今回そのまま招集されたので、ね、まあ、あの海外組を除いて考えたら、海外組、うん、怪我組を除いて考えたら、うん、もう森保さんの頭の中ではやっぱり E1 組がこの世代としてのまあ中核だってことはもうこれで確定されました ね、まずちょっとあの我々ライト組の疑問なんですけども、はい、このあのアンダー23代表っていうのは、まあ、オリンピックに向かっていくチームですよね。はい、これにあのオーバーエイジが入ってきてオリンピックを臨む、それが夏になるということですけど、はい、まあ、その中でこの、AFCU23 選手権、これは年明け早々にあるわけですか。はい、それの位置づけみたいなどういうことなんでしょう。海外組の呼ぶ呼ばない含めた、はい、うん、今回、左側に、まあ、海外組が正直メッシの選手しかいないと分かる通り、そもそもアンダーの世代っていうのが、あの拘束権がありません。代表に呼べるかどうかクラブとの、まあ、いろんなセッションによるものとなってきます。ね、それだけ今ね、あの一線で活躍している人も多いから、23に。そうなんです、ね、アンダー23でも。そうで、それでメッシの選手がとりあえず呼べたけど、他は呼ぶことはできなかった。なるほど。でこの代表なんですけど、はい、今回の AFCU23 選手権の立ち位置なんですが、うん、はい、今回の話するよりも、はい、4年前の話した方がまず分かりやすそうですね。ほうほう。4年前、うん、サッカーずっと見てらっしゃる方は思い出せるかもしれませんが、はい、いわゆるリオオリンピックの半年前に行われた大会とまあ同じものになります。はい、その時には決勝まで勝ち進みまして、それこそ原川選手のゴールだとか、豊川雄太選手のスーパーゴールというか劇的弾だとかあった後、はい、まあ、浅野拓磨選手のまあ、ね、もう見事な逆転勝ちという形で、うん、韓国に勝ちまして、まあ、決勝、まあ、勝っていわゆる韓国に対して勝って優勝することができたという大会になりました。はい、うん、で本来であればこの AFCU23 選手権というのは、より東京オリンピックの、まあ、代表というよりも、うん、どこの国がそのオリンピックに行くのかっていう、そこを決める大会なんですよ。あ、なるほど。日本以外のね、そうですね、国は、はい、ただそこで日本は決まってるからって出ないっていう選択肢は、まあ、強化にも何もつながらないのがあるので、もちろん出るっていう状態にはなってますけどね。その時にはオリンピックと全く同じメンバーで臨みたいところですけれども、そうはいかないと、今回に関しては。そうですね、はい、となっております。だから最終選考になるわけですか。要は 1.5 軍みたいなことですか。
これ、うん、これもだから前回のことをちょっと先にお話しした方が早そう、はい、で前回も今回も同じで、うん、まず代表の合宿の始動はなんと1月の2日です、はい、本番は早いですね。本番はその1週間後、なるほど、まあ、日本戦に関しては1週間後の1月9日からスタートしまして、1月の中でずっと行って、そうなんですね、行きます。はい、で、うん、4年前、はいはい、リオ五輪を目指すメンバー、はい、まあ、当時も同じように23人選ばれたんですが、はい、その23人の中から本当にそのまま選ばれました、うん、本番のメンバー。でただ右側にも書いてありますが、リオと書いてあるところあると思うんですけど、はい、唯一 U23 選手権に呼ばれなかったのに最終メンバーに入ったのはオーバーエイジを除くとその大会を負傷で外れていたゴールキーパーの中村浩介ただ一人でした。なるほどなるほど。だからその U23 選手権に呼ばれるぐらいのレベルにもないと、うん、もう呼ばれることは本番に届くことはなさそうだと。最低ラインってことなんだ、この選出がね。そうなんです、なんていうの、ほぼ確定組、当確組の海外組、はい、以外はここに選ばれないようではもうサバイバルから落ちたかもしれない。そうですね、もうそう考えた方がいいかもしれない。あとはもう来年の2020年の J リーグでもう相当な結果を残す以外は方法はないかもしれません、序盤からね。そうですね、なるほどね。でなんでそんなことが言えるのかと言われたら、はい、何度もですが本番は23ではありません、はい、18人です。ああ選出がね、東京オリンピックは、はい、なのでそもそも海外組だとか今回呼ばれてない方々のことを一回度外視したとしても、はい、今回選ばれた23人から5人は絶対に呼ばれません。5人は絶対に呼ばれない、はいはい、今回のメンバー23人から5人は何が何でも呼ばれることはないんです、うん、18人だから。なるほど、ね、ただ海外組がいて、はい、そしてオーバーエイジ組がいるので、はい、合計そこでもう大体今のところの見立てだと9枠ぐらいはもうすでに確定してるんじゃないかなと、うん、となると現状のメンバーからほぼ8、9人選ばれてっていう状態にはなるんじゃないかなと。この左側に乗ってるメンバーから8、9人がいいとこだろうとにはなると思います、うん、そこの確定を目指してここの中で戦うということですね。そういうことになります、うんうんうん、前回の、リオオリンピックの時との大きな比較としては、はいはい、海外組が圧倒的に増えました、うん、まず今回のメンバー行く前に右上皆さんご覧ください、はい、まあ、ざっくり持ってきたんですが、はいはい、まあ、ベルギー行ってる三好選手含めて、うん、三好堂安、前田大然、中村圭斗、阿部裕樹、久保建英、菅原、板倉、冨安、中山、はい、山口瑠国保、レオブライアンと、うん、豪華です。これが全部あれですか、オリンピック出場資格あるわけでしょ。そうなんです、まあ、23なわけでしょ。強いて言えば、まあ、国保レオブライアン選手は、はい、まあ、パリ、まあ、久保選手もそうですけど、2人はもちろんパリの資格を持ってるからまた別の別ですが、はいはいはい、昨日もベンチ座ってましたもんね、国保レオブライアンさんね。そうなんですよ、ベンフィカでしたっけ。そうなんです。かっこいいね。だからじゃあ海外組12人で、うん、もしこの海外組からじゃあみんな選ぶよってなったら、ここの12人にあとは伊藤達也選手入れて、うん、オーバーエイジ3人入れて、はい、それだけでも16だから、やばいですね。もうそしたら国内組からあと2人しか選ばれないことになっちゃう。さすがにそれはないと思うんですけ ど, なるほど。そうプラスオーバーエイジですもんね。そうなんですよね、ね、なんでございます。だからちょっと今までとは、今までそれこそリオとかそれの前に比べたら海外組ってやっぱり数人しかいなかった、2人とか3人とかの状態だったので、今までと比べたら状況は変わって、だから国内組でも相当熾烈な、まあ競争が、サバイバルが行われることになるんじゃないでしょうか、はい、じゃあ今回のメンバーいろいろ見ていきましょう、うん、先ほど言った E1 メンバーを除いたら、今回その E1 組にこうまたグッとこう入ってきたのが数名います、うん、まずは海外組のメッシの亮太郎選手、はい、まあここは海外組で呼べたってのも大きいんですが、ただどうやらこれいろんな取材の方した方々からもちょっと聞いてみたんですけど、うん、これグループステージだけですね今のところ、うん、決勝トーナメントは帰んなきゃいけないかもしれません。あ、日程的にそう、一昔生まれたの中田英寿さんがなんかありましたよね、ありましたね、セリアのオーストラリア、あのワールドカップ予選の時にね、はい、アジアカップかな、途中でね、ローマの優勝があるから帰った時ありましたね。そう、うん、そういう状況と思っていただければ。なるほど。うん、があります、うん、でそれ以外で言うと、今回の、長崎組ですね、うん、U22 ジャマイカ戦の方から、まあ、抜擢された、うん、いわステップアップしてきたのが、旗手レオ、そして杉岡大輝、うん、松本大志、岡崎誠、谷光成の5人となります、はい、でそれ以外で呼ばれたのが、鹿島の町田選手と、あとは清水の達田選手、うん、そして湘南の斉藤美月選手の3人なんですが、うん、この3人やったじゃん、呼ばれたじゃんというか、なんで E1 にも、そして長崎
崎の方にも呼ばれてなかったのになんで呼ばれたのって思われるかもしれないんですけど、そもそも町田選手呼べなかったのは天皇杯があったからっていう。ああそうか、うん、はいはいはい。なんでここは順当です。どちらかというと、うん、この時にはもう終わってますもんね、天皇杯はね。で、うん、で辰田選手に関してはもともと残留ってのがあったので、があったから E1 はちょっとなかなかうまくでどうなるか分かんなかったら呼べなかったのもあったのと、さらにその後で天皇杯もあったので、はい、これはちょっとかわいそうでした ね、 ね、いろんなもの呼べなかったのは、まあ、だからこの2人がここに残ってきたっていうのはまあ順当な話、うん、なるほど。で杉岡選手もどうやら負傷とかだったみたいで、やっぱ終盤戦出れてなかったのも、じゃあ怪我だったんだね。そうで、ただ杉岡選手に関してはずっとまあコパでも見れてたし、その後でもずっと見れてたから、まあ復帰とステップアップでさっき言いましたけど、まあどちらかというとこちらも順当の入りと見た方がいいかもしれませんね、はいはいはい。なので唯一上がってきたと言えるのは斉藤美月、はい、まあ、こちらもまあ残留のねいろいろあったから、うんうん、ちょっとね E1 呼べなかったとかは、ね、はい、ありましたけど、とはいえ斉藤美月がここに上がってきたってのはちょっと面白いものかもしれません、はい、うん、日本のねロビーキーを目指せみたいな ね言ってる人多いですけど、うん、そうなんですよね、うん、で皆さん右下見てください、うん、ちょっとこれはもう僕の意見なところもあるかもしれませんが、招集に見る本番組ということで、はい、今までの招集を考えてたりとか、はい、うん、世代の云々、いわゆるこの人だけが持ってるスペシャリティな能力とか考えていくと、おそらくこの右下に載っている大迫、板倉、冨安、橋岡、杉岡、中山雄太、田中俊太、堂安、久保、森島、旗手レオ、この辺りはほぼ当確のメンバーになってくるんじゃないのかなと、うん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 、本番のね、オリンピックの最近の招集の傾向こう見て割り出しますとこうなってこうなるんじゃないのかなってのがあるんですよ、人数構成は、はい、で、はい、さらにディフェンシブミッドフィルダー、そしてディフェンダー、ゴールキーパーのところにプラス OA と書いてあります、うん、オーバーエイジですね、はい、それを考えるとなるほど、そうなんですよ、うん、そうなると残り4枠しかないんですよこれ実は。あ、この一番右下で考えると、右下で考えると18だから残り4しかない、はい、あらここにもう14人書いてある状態なので、それを先生この左のスタメン組、はい、今回の AFC のスタメン組と上に書いてある長崎組とか、あとは海外組とかからもうってことになってくるんですよね。そうか、狭きもんですわな、はい、で見ていくと、はい、まず絶対足りないのが、うん、センターフォワードがいません。右下のメンバーから考えるとセンターフォワードが足りません、はいはいはい、うん、ただセンターフォワードといったら、いよいよこのだって大前点決めたし、うん、大要するに小川いるじゃん。そうね、多分なんですが、うん、上田小川両方ともはいかないんじゃないかなと。どっちかタイプがちょっと似てる部分がある、ストライカータイプで、いわゆる大迫優也と同じようなパターン、はいはいはい、だから今これね、今回ちょっと面白いなと思ってるのが、うん、森保さん の、 あの使っている戦術に関しては、はいはい、あのどうだろうっていうと、我々もそのフル代表のメンバー見てると、うん、大丈夫かその指示の仕方なんてことを思う時もたまにはありますが、とはいえ招集の仕方に関して言えば森保監督超面白いんですよ、うん、例えば大迫が厳しい怪我になってしまった、ブレーメンとの関係もいろいろあるぞというところで永井健介を持ってきた、はい、うん、これって大迫永井の関係性って上田小川と前田大然の関係性にちょっと似てるんですよ、うんうん、いわゆるポストプレーもできてストライカーができるような選手たちとスピードで得点でこう目指していって、うん、あとは、ね、あとはもうあのプレスを仕掛けていくっていう、うん、この構成で考えると、る、ね、あるのは上田小川から一人と前田大然っていうタイプ、うん、パターンなんじゃないのかなと。ちょっとそれ面白いですね。そうだから上田小川を最後まで競わせてって、うん、2人とも好調なら2人そのまま選ぶし、うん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 、どっちかだなって思ったらどっちかと前田大然というパターンが、そこはマッチレースだね、うん、あるんじゃないのかなと思いますね。大体もうこの3人2人3人に絞られてるセンターフォワードに関しては、そうですね、うん、で2列目が激しくて、はい、今度は、うん、森島司、いわゆる右利きだし左のハーフスペースうまく使ってってメンバーがあんまりいないので、はいはい、彼が筆頭候補になってくるんじゃないかなと思いますが、はははは、やっぱり E1 でも点決めた田川だったり、それこそ旗手がこの車道の方に落ちてくることもあるし、メッシの中村圭と、そして阿部裕樹、三好と、ね、こんだけいる中で残るのはあと一枠ぐらいと思った方がいい。はいはいはい、なんなら旗手を車道で使い、小川、上田、前田大然から2枠と考えればもう車道の枠がないかもしれません、うん、そんなレベルです。うわ、すごいな、贅沢な悩みになっちゃいますねこれね。そうですね、ただ問題が一つちょっと生じているのがですね、はい、ウイングバックなんですよ。
左のウィングバックに杉岡大輝、今回でもね、うん、左に同じように菅大輝が入り、右に相馬勇樹といいますが、もともと相馬選手各所属チームだと左をやるケースが多く、右のメンバーがいません、うん、まあ、橋岡選手がいるので、まあ、相馬橋岡である程度いけんじゃんっていうパターンとか、菅選手が右もできるんでそこでじゃあやりゃいいじゃんっていう考え方はあるかもしれませんが、本職の右っていうのが正直長沼洋一選手とか、あとは菅原幸成選手とかになってしまうので、うん、今回選ばれてないから、ここはちょっとどうするのと、誰がここ入るのってことで、ここのポジション誰が埋めてくるのかが本番に向けてもね、あれなんじゃないかなと思っております。まあ、何もなければもう橋岡でもう一択になっちゃって終わりかもしれませんね。うん、そうなってくると左がいろんな勝負になってきて、はい、遠藤啓太というパターンはシャドウでもいけるんですが、 E1 でもこの左のウイングバックでトライされていました。うん、となるとオフェンシブプラスシャドウというマルチポジションのできる遠藤啓太か、左のウイングバックプラスセンターバックのできる杉岡、いわゆる守備的なマルチで考える杉岡なのか、まあ左も右もできるっていう意味での菅なのか、これはもうそれぞれの3人選ばれるのはもうみんなスーパーなんですよ。そうね、だからこれはここの3人に関してはちょっとかわいそうなことが起きる可能性があります。3人のうち多分受かるのは多分1人、うん、現状だったら、現状のこと考えるんだったら杉岡が高そうですが、シャドウがこれだけいるので、いやーこれちょっと開催国東京だからさ、はい、2チーム出れないかなオリンピック、ね、それぐらいなんですけどね、いいとこ行くんじゃないかな2チームとも、面白いと思うんですけどね。そうか、そういう悩みがあるんだね。ただそう、この3人はここから考えられることはきっとないです。他のポジションから考えられた結果でこの3人のうちの誰を選ぶというパターンになってくる可能性が高いかもしれません。ポジション元に絞っていかなきゃしゃあないもんね。そうなんです、うん、そして次に足りないポジションが守備的なこのミッドフィルダー、ボランチなんですよ、はいはい、おそらくは3人4人選ばれることになると思うんですが、それこそ中山雄太、田中俊太、この2人が選ばれる可能性が現状高いかなと思うんですけど、はいはいはい、彼らのポジションとしてはセンターバックもできて、そしてボランチもできる、うん、中山雄太選手に限って言えばサイドバックもできるという状況なので、うん、彼らがそのポジションできるとなると逆に杉岡いらないから、じゃあ遠藤啓太ここに入れようかななんてことにもなってくる、はい、するとただ問題なのが、彼らをディフェンシブなところで使うとなると攻撃を組み立てる役目がいなくなるので、そこに柴崎岳なのか、それとも大島亮太なのか、なるほど、それが出てくるし、唯一いないのがファイター型がいません、はいはいはい、まだ固定されてる組、ガツガツ、ね、なのでそこに田中碧なのか斉藤美月なのか、この辺りの勝負になってくるんじゃないでしょうか。ラストセンターバック、はい、でそういういろんなもろもろによっては、うん、例えば橋岡が右のウイングバックをやったりだとかいろいろ考えると、うん、どうしてもやっぱセンターバックどうするのか、そして板倉滉、冨安健洋がいる以上、おそらくもう一枚は A 代表にもつながるようなセンターバックを起用したいんじゃないのかなというところ、うん、現状だったらもともと上田直道 もしくは庄司源あたりがオーバーエイジの候補としてあるんじゃないかと言われてましたが、はいはい、ただ板倉冨安と来るんであれば僕は畑中慎之介というパターンもあるんじゃないかなと。ほうほうほう、それも面白い。もしくは三浦源太、佐々木翔、いわゆる今の E 番に行ってるようなメンバーですね、はいはい、どっちかというと兄貴的な、はい、そういうポジションになってくるんじゃないかと思うので、あとだからオーバーエイジ VS この町田、古賀、立田、岡崎、渡辺あたりになってくるのかもしれませんね。なるほどね。まあ、あとは何なら先ほど言った通りで、中山、杉岡、田中俊太に関して言えばウイングバックやボランチではなくてセンターバック枠扱いでの招集というなる可能性もあるので、本当にいろんなものと戦わなきゃいけないのは彼らかもしれません。なるほど。で問題は最後ゴールキーパー、うん、谷、小島、もしくは川島、中村康介というところで、ほぼ大迫は確定的だと思うから、あとは谷、小島、彼らはそれぞれ新しく行く所属チームで出られるかどうか、これで全ては決まるだろうし、うん、彼らが出られなければもうオーバーエイジだなという形になるので、あとはもうここらもトレーニング、今回のアジアの選手権のところで、トレーニングでもう森保監督にどれだけアピールできるか、ね、うん、そこにかかってくるんじゃないでしょうか。なるほど。年が明けてもね、夏にゴールを迎えます、ゴールというかね、本番を迎えます。東京オリンピックのサバイバルレースが続くということでね、はい、その今回の発表について先生に、ね、伺ってまいりました。なるほど、豪華だな、すごいな、色とりどりだな、いろんな選手がいますよ、うん、ちょっとその折々またね教えていただきたいなと思います、はい、お願いします。ということで先生ありがとうございました。ありがとうございました。サッカーアカデミーは毎朝配達中、ぜひチャンネル登録お願いします。お願いいたします。月曜9時にはライブ配信、そして激レアライブも劇場ライブで行っております。月1回というのは詳しく概要欄ご覧くださいということで、1月は23日木曜日に決定いたしました、はい、間もなく発売ということになりますので、はい、よろしくお願いいたします。というわけで井上真央でした。
ミルク佐藤でした。先生ありがとうございました。ありがとうございました。